どうもメリッサです。今回はいや皆様お待たせいたしました。いやお待たせしすぎたかもしれません。ガチオーダー紹介の方をやっていきたいと思います。コメント欄の方でもね、結構ガチオーダーでやってくださいとかオーダー紹介してほしいですというコメントいただくので、満を持してやっていきたいと思います。なんだかんだでね、目標は1月末から始まるスピちゃん、そこでね優勝することですので、まあ、そこに向けてねオーダー作り着々と進んでおります。今回はね野手メインの紹介をやっていきたいと思います。オーダーの細かいところ紹介していきたいと思うんですが、まあ、試合中話しながらやっていきたいんですけど、1番 DH 大谷選手、2番センター田村選手は、この2人は動画化してないですね。動画化してないんですけど、まあ、大谷選手も田村選手も、12球団の野手としては必須の選手ですので、まあ、裏でねガチャを引いて、まあ、大谷選手なんかはね大阪行く途中に引いたんで、紹介できなかったんですけど、しっかり必要なところは確保しておりますよと。で、落合選手、中村典弘選手、高橋由伸選手、この3人の選手は SP 解放しております。この3人は守備も安定していて、まあバッティングの能力がねミパ AA 広角アーチということで、去年に引き続きオーダーに入っております。であと注目すべき点はセカンド2枚体制かな。この辺はですね、試合やりながらちょっとね解説していこうかなと、思いますので、ぜひともね動画をね最後までよろしくお願いします。ってことで1試合目のやっていきたいと思います。どうぞ。いや、えぐい相手来たて。ねえ、ちょっと待って。打率も俺より高くなかった、今。6割5分あったぞ。ってことで、ちょっと待って。まあ、ガチオーダーなんで、もちろんバッティングで負けるわけにはいかない。相手は、最強格と言われてる藤浪晋太郎選手でございます。で、1番大谷選手ですね。大谷選手は超高額打法を持っていて、長打力かなり期待できる選手ですので、1番に置いております。いやー、打ちやすい。マジでナイスバッティング。で、2番は田村選手。田村選手もね、ミートパワーが高く、アーチ、広角持ってるんで2番に置いてますね。まあ、仮に、大谷選手が凡退したり、ホームラン打ったとしても、まあ、第3得の方がね、粘り打ちなんで、まあ、チャンスでもいいんですけど、よし、OK、ナイスバッティング。いや、広角強えな。あっさり1点先制。まあ、強制すればええんちゃう？うん。強制すれば。で、3番は、高橋由伸選手。まあ、由伸さんはね、もう自分のイメージ的に、まあ、3番が5番にいてほしいんですよね。うん。2番とか4番とかはありえない。うん。なんかそういう打順のってありますよね。落合選手が1番だと気持ち悪いとか。うん。まあ、そんな感じで由伸さんはね、3番がかっこいいですね。よし、OK、ナイスバッティング。由伸さん、第3得のがチャンスなんで、まあ、大谷さん、田村さん、どちらかが、ま、塁にいてくれたら、まあいいですね。で、4番、落合さん。で、落合さんは、プロスピン中で、一番打ちやすいと思ってる選手ですので、あ、もうなんで、もう、今のダメかー。いや、今、ゲッツーか。今、レフト前でよくない？で、5番、石毛選手。このね、5、6、7、8の打順はすごい迷ってるんですよね。うわー、いや、マジでやらかしてるわ。これ守りきれるか、これ。練習を伸ばしたいなと思ってたところなんですけど。うわ、もうダメだ、マジで、もう。で、先発ピッチャーが大谷選手の時はまた打順を変えたいかなと、思っております。まあ、一つの手としては、大谷選手をそのまま掛布選手と変えたり、まあ、村上選手を DH に置いたりと、まあ、いろんなね、選択肢はあるかなと思います。いや、もうマジかよ、もう。あーもうダメだ。まあ、今バースがスピリッツ3800で、柳田選手もスピリッツ3900と、まあ、若干きついとこではあるんで、まあ、ならね超高額打法を持ってる、スピ解放3900の掛布さん使うのが、まあ、一番いいかなって感じですかね、今んとこは。うわーもう全部打たれる、これ無理や。やっぱ深夜の撮影はあかんな。うん。もう俺ゲッツー、あーもう、うわゲッツーのせいやん、全部これ。うわ、もう抑えなんだよ。もう無理ですね、ランク戦でこうなったら。まあ、この藤川選手はね、中継ぎ最強格の一人だと思うんですけど、まあ、今ね、ベストの中継ぎ組むとしたら、藤川さん、沢村さん、ビエイラさん、藤井さん、高梨さん、このあたりがね、候補になってくると思うんですけど、まあ、藤井さんはね、僕持ってないんで、まあ、宮西、藤川、ビエイラ、高梨で行くかなと思います。で、あと抑えに沢村さんかな。そういった、よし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 。5人で行くかなと思いますね。ゴロゴロがして。よし、オッケー。あー、オッケー、オッケー。逆転するぞ、マジで。6番、レフト、田口選手なんですけど、都合選手をそのまま代打に出して、レフトの守備に、その守備に、その守備に、そのままつかせるといった感じでございますね。オッケー、ナイスバッティング。都合選手めっちゃ打ちやすいんで、まあ、6番、田口選手、ちょっと守備力がもったいない気もするんですけど、まあ、打ちやすい選手をね、上位に行くのは鉄則なんで、まあ、6番、代打、都合選手ですね。ノリさんはもう2人目の4番みたいな感じで、まあ、7番にどっしり座ってもらおうかなと思っております。オッケー、オッケー、オッケー。さあ、ノーアウトで猛攻していくことが大事よ。
で8番キャッチャー坂倉選手、坂倉選手も、まあ、田淵選手3900持ってるんですけど、うわライナーか、うわもう最悪や。田淵選手3球を持ってるんですけど、まあ、スピリッツ優先ですね。で9番代打村上選手、村上選手も広角持ち。さあここマジで繋ぐぞ。とりあえず打者一巡紹介は終わりましたと。よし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 、さあ目が出てきた、目が出てきました。大谷選手広角ナイス。さあここ逆転するぞ。視聴者の皆様は俺の私の連勝を望んでいるはず。現環境一番強いけど、よーし、大谷の広角マジで最強。え、ノリさん大丈夫？あー、村上さんだった。村上さんは足が速い。なんてすごいんだ。なんという井端。いけ、おし、オッケー、逆転ツーラン、でかい。諦めなくてよかった、マジで。いや皆さんこれがガチオーダーですよ。うわビエイラさん来た。ビエイラさん現環境中継ぎやっぱ一番強いですからね、まあ、藤井さんといい勝負かなと思うんですけど。あー待って、詰まった、最悪。ランク戦と超高速でね、ストレート系の速さがあんま変わんないってのが逆に厄介なんですよね。この点数じゃ足りない。オッケー、あー速いか。そうこうなるんすよ。ストレートは詰まるけど変化球は速いっていうバグるんよな。オッケー、落合さん、よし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 、最強4番やっぱ一番打ちやすいわ。その567番の打順はちょっとね流動的でもいいかなと思ってますね。よしライドラ最高。本来なら3番筒香、5番高橋由伸とかでもいいと思うんですけど、まあ、守備の兼ね合いを考えると、あーもう筒香さんはね、うん、代打になるかなと思います。まあ、レフト筒香選手1本でもいいが、まあベンチをね幅広く使うとなると、まあこのベンチワークがいいんですよね。正面もうライトライナー2個目やん、もう頼む。オッケー、広角出ない。藤川さんこの大谷選手まで抑えてくれないか。うわ無理や、もう体力なくなっちゃったよ。いや沢村さん疲労してたし、ビエイラ連れてくんの忘れたわ、うん、やる気ないです。ファールファール、オッケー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 、でかい。もう取ってもうマジで前ないわそれ本当に。うわ、怖っ。ちょっともうリアクションすることを忘れてしまうんですけど、ビタ行ってくれ、ビタ。あ、ナイスボ。オッケー、宮西さんはやっぱ強い。いや、宮西さん、なんだかんだ強いからね。いけ。強い。なんでそれ切れるの。ライトフライ。あ、取れる。いや、マジで？きつ。高梨さん行きたいと思います。ガチ投入よ、マジで。高梨さん純正杯で対戦したんですけど、いや結構打ちづらかったですからね。ビエイラさんと同じぐらい正直打ちづらかったっすね。頼む、引っ掛けて。うわーマジか。ファーストフライ打ち上げてくれ、お願い。もうオッケー、ナイスボ。むずいわ。オッケー、あーもうファールで粘られんのきついな。頼む。オッケー、ナイスボール。え、勝てるんちゃうこれ。これ敬遠もありやな。え、マジ手に汗握るんちゃうこれ。視聴者の皆さんどうすかこれ、手に汗握ってる？俺マジもうなんか手臭くなってきたマジで。じゃあもうツーシームで敬遠ですね。いやーこれもう鉄斗に代打いないように、うん、広角ないんで鉄斗。オッケー、あータイピンナイス。うわー代打いるか、いないんかい。これもう無限スライダー編突入っすね、うん。シュートとかフォークとか余計なの投げなくていい。取れる。いやーマジか、さよならやめて。あー危ねー、狙われてた。さすがに甘かったか今の。ボール、よし、オッケー、延長突入。え、マジさ、ちょっと待って。この動画だけで1本作れるやん。よし、絶対打つ。マジで強制する。これ黙ります、はい。ちょっとこれ、第2セカンドを置いたメリット、これ出そうだな。大会って3イニングなんすよ。オッケー、抜ける。うわ、もう最悪。もう、ビエイラ強すぎる。こっから十分立て直せるよ。この先さんの広角打法が出なかったら堀さんに代打っていう、そういう構成なんですよね。大丈夫、何点でも返せるよ。 OK ですね。さあもうビエイラ体力ないっすね。よし、 OK、 ナイスン。さあ 2-3OK。 あー危ねえ。いやーもう頼む、マジで連勝止めたくない。まあ、ゲッツー肉はもったいないけどね。うわーもう最悪や。もう散った、俺の連勝散りました。で、お、あるゲッツー取れ、ゲッツー。よしある。2アウトまで来た、2アウトまで。ヒットの数一緒なんで振って、あー怖い。
どういう試合してんねんマジで。頼む頼む、振って、うわボールか。いやもう体力ないんで伊能さん勝負。伊能さん、うわもう終わったやん。これ敬遠するか、やっぱ。あ、敬遠しよう。敬遠しましょう。あ、甘い。うわもう最悪。対戦ありがとうございました。出ましたね、大盤。